ちょっと食べる感終わったら鉄にはいい方に進めない。だって強すぎて止まらない。定期的にこうマーク送りたいなって思いますがあってさえなくなればあったがいいのにずっと使ってたいなって思いますがいやいやそれがパトないちゃんとそっとで食べる感終わったら鉄にはいい方に進めない。だって強すぎて止まらない。定期的にこうマークちょっとで食べる感終わったら鉄にはいい方に進めない。だって強すぎて止まらない。定期的にこうマークちょっとで食べる感終わったら鉄にはいい方に進めない。だって強すぎて止まらない。定期的にこうマークが動けるというマーク